はい、皆様こんにちは。法華経の話第80回です。今回は観世音菩薩不問本第25についてお話をしていきます。観世音菩薩不問本第25です。日本人にも大人気の観音様、観世音菩薩観音様が登場する章になります。なぜ観音様の人気があるのかというと、この後拝読していくとわかるのですが、観音様はスーパーマンがありとあらゆる魔法を使えるようなスーパーウルトラな菩薩様であるからです。こんなすごい菩薩様ならすがりたい、支えにしたいと思う。また、観音様はその存在もどこか中性的で神秘的なところもありますから、人気があるのもよくわかります。しかし、そんな観音様がいるなら、ここまで法華経が説いてきたように、この世界は一仏、一人の仏様が人々を導く、衆生を導くという一仏世界であるとか、釈尊の滅後に自由の菩薩が説法するというような教えは、あまり意味をなさなくなってしまうように思われるかもしれません。これに対する答えは、観音様自体がこの章の最後のところで身をもって示してくれますので、そこでまた観世音菩薩をどう捉えていったらよいかということを皆様と考えてみたいと思います。では早速本文に入っていきます。まず最初に、無尽意菩薩という菩薩様が釈尊に対して、世尊よ、観世音菩薩はどのような由来があって観世音と名付けられたのでしょうかと質問をします。ちょっと唐突なような気がします。ここまでの流れを少し振り返りますと、妙法蓮華経の本門後半の14本に入りまして、それまで国上で説法が行われていた国空ですね。で、説法で行われていたところから、もう一度領事船での説法ですね。霊山へに戻ってきたわけです。で、この霊山へに戻ってきてからは、これから法華経を実践していく人たちを応援するために、また法華経を信ずる人に仏様や菩薩様、諸天前人の守護があること、そして大きな功徳を賜ることができる。そういったことを励ましとして示してくれている。そういった流れに入ってきてるんですね。その流れの中で、無尽意菩薩は日頃から気になっていたのでしょうか。姿形にしても大変によく目立つ観世音菩薩の名前はどういうゆえんで観世音と名付けられたのかを釈尊にお尋ねになるわけですね。もちろん気になっていただけではなく、ちゃんとこの説法を聞いている周りの衆生たちにその意義を伝えるため、法華経の意義を伝えるためのこの質問であるわけです。仏様や菩薩様の名前はその人となりを表すことが多いものですね。ですから名前を見ると、その仏様や菩薩様がどういう働きをされる方なのかというのが、なんとなくでもわかるということがございます。この前章でありました妙音菩薩は大なる音、素晴らしい音を奏でる菩薩であるというような感じですね。名前というのは大事だと思います。名は体を表すとも言いますが、付けられた名前の意味に沿って人間は成長していくとも言われています。ですから昔は名前を親ではない誰かにつけてもらうことが多くあったそうですね。親が名前をつけるとどうしても余計な期待などを子供に背負わせてしまう。だから他人につけてもらうことで親と子供を適切な距離、親と子の関係性に適切な距離を置くことができるというようなことを聞いたことがございます。また他人に名付けをしてもらうことで社会の中で子供を育てていこうという意味もあったのかなとも思います。さて、無尽意菩薩の質問に対して釈尊は次のようにお答えになられます。多くの人々が種々の苦悩に責められるときに観世音菩薩の名を呼べば、観世音菩薩は即時にその恩情を感じて、観世音菩薩は直ちにその声に反応して人々に仏の道を得させるであろうとお答えになられます。この恩情を感じてという部分から世の音を感ずる観世音
という名前がついたというんですね。人々の苦悩の叫びを聞いて助けに来てくれるという菩薩様なわけです。これを聞いただけでもありがたいなと思わせる菩薩様ですね。ちなみに、この観世音菩薩という訳、サンスクリット語からの訳は、その他の訳もあるようなんですね。ただ、いろいろな訳を見させてもらうと、やはりこの世の音を感ずる観世音菩薩という菩薩様のこの訳がいいんではないかなというふうに思いました。で、ここから釈尊はこの観世音菩薩がいかにすごい菩薩であるかを、観世音菩薩を口に唱えれば、観世音菩薩を心に思い浮かべれば、観世音菩薩を身をもって礼拝すればという3つの視点から示してくださいます。まず、もしこの観世音菩薩の名を授事すれば、つまり口に唱えれば、たとえ大火に入るとも火も焼くことあたわじとありまして、燃え盛る火の中に入ってもその体を焼くことはないであろうと。観世音菩薩の名を口に唱えれば、燃え盛る火の中に入っても体が焼かれることはないと示されるんですね。で、これ以外にも、大水に流されても安全な場所を得ることができる。船が流され、悪鬼のいる国に行ったとしても、その悪鬼の国から逃れることができる。誰かに害されるようなことがあっても、その危機を逃れることができる。また、人々を悩ますような鬼が現れたとしても、害を加えられることがない。それから、ある人が身を縛られる、拘束されるようなことがあっても、そこから解放される。そして、多くの悪意を持った賊が世界に満ち溢れていたとしても、このような賊から解放されるであろう。というように、観世音の名を授事すれば、口に捉えれば、多くの困難な状況から解放されるであろうと示されるんですね。続いて、観世音菩薩を心に思い浮かべれば、もし愛欲の心が多い者がいても、常に念じて観世音菩薩を苦行すれば、欲を離れることを縁とあって、欲の心から離してくれるというんですね。さらに、怒りの心があれば、その怒りの心から離れさせてくれる。愚かな心が湧き上がっても、その愚かな心から離れさせてくれる。とあるんですね。欲深い心や怒りの心、愚かな心から離れさせてくれる。観世音菩薩を心に思い浮かべれば、この愛欲や怒り、愚かさの心から離れさせてくれるというわけです。ところで、仏教で説かれる愚かさというものはどういうものかということがあります。現代では愚かというと、物事の理解がないとか、馬鹿げているとか、未熟であるという、そういう意味で使われるわけですね。物事ができない状況を少し見下げた意味として使われるわけです。では仏教ではどうかというと、もちろん、先ほどのような使われ方もしているようなんですね。しかし、この法華経では、この愚とされたのは、前半の釈問で登場した二乗の人たちでした。この二乗の人たちは、物事の認識が不足するような、そういった方たちでは決してありません。むしろ周りの者よりもよく理解をし、世間からも大変に評価されるような人でした。しかしその理解が多いために逆に偏った考えをし、仏の教えを探求しようとしなくなってしまうんですね。で、その姿を愚かであると捉えるんです。仏教の視点から見た愚かさですね。ですから、たとえ世間において愚とされたとしても、仏の世界において、そしてちゃんと仏の教えを身に感じる人は、それは愚とはならないんだと。こういう世間の見方や常識に当てはまらないところが仏教にはあるということを覚えておいてもらえたらなと思います。さて続いて観世音菩薩に身の礼拝をすれば、福徳知恵のある男子を得るであろう。男の子を得るであろう。
また、人々に愛される女の子を得るであろうと示されます。これが完全音菩薩が子宝を求めて崇められるゆえんになるところですね。続いて無尽意菩薩は釈尊に、この完全音菩薩はどのようにしてシャバ世界に現れ、どのようにして衆生のために法を説くのですかとこう質問されます。これに対して釈尊は、完全音菩薩は衆生の因縁に応じて33の姿を示す、33身を示すと仰せになられます。仏の身をもって導かなければいけないときには仏の身を表し、円覚の身をもって導かなければいけないときは円覚に、正門のときは正門に、煩悩のときには煩悩に、大釈のときには大釈に、自在天のときには自在天に、大自在天のときには大自在天に、天外の大将軍のときには大将軍に、毘沙門のときには毘沙門に、小国の王のときには小国の王に、長者のときには長者に、孤児のときには孤児に。孤児とは裕福かつ仏教の下語をする、そういった人のことをおおむね言うそうですね。それから祭官のときには祭官に。祭官はお役人さんのことです。バラモンのときにはバラモンに。出家の男女や在家の男女の身をもって導かなければいけないときには、出家の男女や在家の男女に。長者、孤児、祭官、バラモンの婦女。この婦女は妻、奥さんのことでしょうね。その時には、この婦女の姿となって婦女たちを導き、そして男の子供や女の子供を導かなければいけない時には、男の子供、女の子供の身を減じて教えを説く。さらには、天衆、龍神、夜叉、ケンダッパ、アシュラ、カルラ、キンナラ、マゴラカ、人、非人、人間や人間でないもの、動物たちのことでしょうね。の身の時にはそれぞれの姿になって、さらには金剛書を持つ神の時にはその姿になって、この金剛書は古代インドの武器で全てを打ち砕く強さがあるので、金剛という名前がついているそうですね。それぞれの姿になって、ここまで33、数え方によってはもっと増えたりするんですけども、象徴的な数字としての33神、つまりそれぞれの対象に合わせてわざわざ身を変化させて衆生を導くというありがたい菩薩様なんですよということになるわけです。ここまで完全音菩薩の姿を釈尊は示してきまして、この完全音菩薩を供養するんだぞということを聴衆に仰せになられます。すると無尽意菩薩は、世尊、我は今まさに完全音菩薩を供養すべしと仰せになりまして、自分の首にかけていた宝珠を完全音菩薩に供養する、お供えするんですね。で、ここからがこの章の結論のようなところになると考えています。時に完全音菩薩、あえてこれを受けず、とありまして、無尽意菩薩からの供養を完全音菩薩は受け取らないんですね。無尽意菩薩はさらに供養を願い出ます。そして釈尊も完全音菩薩よ、皆の志を思って供養を受け取りなさいとこう進めます。すると完全音菩薩は、その要楽を受けて分かって二部となして、一部は釈迦牟尼仏に立て祀り、一分は他方仏の塔に立て祀る。宗真具、無尽意菩薩が首にかけていたその宝珠ですね、を受け取って、それを二つに分けて、一つを釈迦牟尼仏に供養し、もう一つを他方仏の宝塔に供養申し上げましたと、こうあるんです。無尽意菩薩からの供養を完全音菩薩は自分で受け取らず、それを取り次ぎして釈尊と他方仏、他方仏は他方塔の中にお隠れになっておりますから、その宝塔に供養したというんですね。そうして釈尊は、無尽意完全音菩薩は格のごとき自在人力やってシャバ世界に遊ぶと。先ほどの供養のあり方も含めて
観世音菩薩はシャバ世界において人々を導くのですよと示されるんですね。つまり観世音菩薩は無人意からの供養を自分自身で受け取ることはなかったんです。あくまで仏様への取り次ぎとして供養を預かったわけですね。ここにこの観世音菩薩がこの法華経の中でここに位置している重大な意味があると思います。この観世音菩薩は多大な力と功徳を持った菩薩様です。ともすれば、その力が一人歩きしてしまいかねない、そういった力を持っているんですね。しかし、観世音菩薩はあくまで仏法の守護者であり、仏法を広める存在なわけです。ですから、33神というわざわざその変化、姿を示して、仏教をもって人々を導いていこうとするわけですね。あくまで仏と仏の教えありきの存在なんです。特にこの観世音菩薩不門本は法華経の中で説かれています。如来寿量本の中でも仏様が衆生を導くために惑説後進、惑説他進、惑寺後進、惑寺他進、惑寺後寺、惑寺他寺とあって、様々な身を減じて教えを説いてきた、そういった姿が仏様の姿も示されました。これと同じことを観世音菩薩も行うわけですね。そしてそれは法華経の精神である平等や苦音の仏の教えを示すためです。またその法華経を行ずる衆生を守護するためでもあるんですね。ですから現在のように観世音菩薩の存在が一人歩きしてしまった信仰というのは観世音菩薩ご自身が望む姿ではないんではないかなと私は思います。いろいろとご利益がありそうなことがたくさん説かれていますが、困った助けて、あれが欲しい、これをくれ、こうだったらいいのに、ああだったらいいのに、なんて観世音菩薩を祈ったりする限りは、観世音菩薩は答えてくれないと思うんですね。そのような衆生の強欲に付き合うために観世音菩薩は力を持っているわけではありません。法華経を行じ、他者を思い、自他ともに命を大切にするからこそ、それらの願いがあれば、観世音菩薩はきっとその人を守護してくれるのだろうと思うんですね。それが先ほどの供養の姿にも現れていると思います。多大な力を持っているにもかかわらず、観世音菩薩は自分に対する供養を身に受けずに、衆生を仏と仏の教えと仏の教えの方に導く。そのために供養も仏と仏の教えの方にお供えするわけです。衆生が供養する先がわからなくなってしまわないように、一物世界、あくまで仏様と仏様の教えを信受する基本からずれないように、観世音菩薩は振る舞われている。こういった姿を私たちはもう少し考えていかなければいけないのではないかなと思います。それにしても、これだけものすごい力があるのに増上慢にならずに、あくまで仏法の行者であることを徹底する観世音菩薩はすごい菩薩だなと改めて思いますし、逆に言えば仏法の行者であることを徹底するからこそ観世音菩薩はこれだけの力を得ているということになるんであろうかなと思います。さてもう一つこの観世音菩薩不門本では大事なことが説かれていまして、それが現着応本人です。先ほど自分勝手な祈りでは観世音菩薩は答えてくれないとお話をしました。この現着応本人はかえって本人につきなんとこう読みます。観世音菩薩の加護を受けているものを迫害しようとすると、かえって自分自身がその難を受けるという意味ですし、または邪法、よこしまな教えを持って正しい教えを持つ他人を呪詛、呪うようなことをした場合、その呪詛、呪いが自らに降りかかる。本人に返ってくるんだという、そういったことを表した教えです。祈りというのは時に怖いものでもあったりします。何を祈るべきか、何を祈ってはいけないのかということを常に心に感じていないと、私たちは時に恐ろしいことを祈ってしまうことがあるんですね。その時に、いけない。これは祈っちゃいけないんだとなれればいいんですが、そのブレーキが効かないと、どんどん深く深く間違った祈りをしてしまうことになります。そしてその間違った祈りは、本人に返ってくるんだと、この現着応本人で示されているんですね。
祈りというのは相当に意識をしていないと健全に保つことは難しいものです。自分では自分の祈りがずれていってしまっているということになかなか気づくことができないからなんですね。ですから、このように今お経を読んでいったり、また祈りが健全であるかを教えてくれる人や仲間を大切にしておかなければいけないわけでございます。ある方が少し病気をしてしまった。もう同じような病気になることが怖いと。一応回復はしたんですけども、その病気になることが怖いということで、そのことを一生懸命に祈っていたそうです。そのうちに病気のことがどんどん怖くなってしまって、心が疲れてしまいました。その時に周りの方が、ね、確かに病気になることは怖いことだけど、今は曲がりなりにも元気に過ごしているんでしょう。そしたらまずはそれをありがたいと思って祈ったらどうかなと、こう伝えたそうです。するとその方は随分と気持ちがすっきりしたそうですし、自分では祈りがおかしくなっていたことに気づかなかったそうなんですね。またこういう話も聞いたことがあります。同じ職場で自分に対して非常に辛辣なことを言ってくる人がいて、それがあまりにも嫌で、その人のことを恨むような、そういったことを祈ってしまうようになってしまったんだそうですね。そういうふうに非常に嫌なことばかり言われていると、確かにその人のことを何か祈ってしまう、悪い方に祈ってしまうっていう気持ちはよくわかります。しかし、そういうことを祈れば祈るほど、相手を嫌だと思う気持ちはどんどん強くなっていて、さらにひどいことをどんどん考えたり思うようになってしまったそうなんですね。その辛辣な人を言う人は現場が別になったそうなんですが、嫌な気持ちが消えないどころか、どんどん強くなっていったということがあったそうです。で、そういう状況ですから、ついついその嫌な気持ちが表に言葉として出てくるんだそうですね。すると周りの人に、その人のことが嫌だというのはわかるけど、あんたも同じような顔しとるよと、こう言われたそうなんですね。そこでハッとなって、これはいけない、もうやめようと思ったそうです。そして同じように自分では自分の状態に気づいていなかったそうなんですね。このお二人とも周りの人の言葉を素直に聞ける方だったから良かったと思います。いずれにしても祈りというのは気をつけていないと曲がった祈りになっていきますし、またその祈りがかえって自分を害するということがあるということも覚えておかなければいけないと思います。さて、観世音菩薩不門本はこれまでと同じくここまでの説法を下で示されまして終わるわけです。次回はダラ日本第26になります。今回はここまでとさせていただきます。気づけば本年もあと数日です。皆様には本年1年ご清聴賜り本当にありがとうございました。法華経もあと数章を残すだけです。明年も精進をしてまいる所存です。ではどうぞ良いお年をお迎えください。それではまた。さようなら。そういう説法の流れの中で、無尽意菩薩は日頃から気になっていたのでしょうか。円覚の身をもって導かなければいけないときには円覚に。嘘？どっから？やってもうた。